はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回はウイスキーです。ミニチュアボトル、とうとう来ました。ミニチュアボトルで最高級レベルの、多分一番高級なのかな、これ。下手したら。響きの17年です。サントリーのね、ウイスキーの最高峰と言われるレベルの、響き。これシングルモルトじゃねえんだ。原材料がモルトとグレーン。アルコール度数 43%。容量が 50ml。でね、このね、瓶ね、めちゃくちゃね、凝ってる。めっちゃ凝ってる。ね、この蓋のところもね、金色にね、ピカーンってなってて。で、この蓋もすごい。綺麗に。綺麗ななんか蓋になってる。これいくらで買ったっけな ?1000 円ぐらいした気がする。1000円以上した気がするんですけどね。12年も売ってたんですけど、響きの17年。でね、確かね、1000円ぐらい。した気がするんですけど、ミニチュアボトル。ベビーボトル。なんかめっちゃ高いんだけど。これは嘘だな、さすがに。1000円ぐらいした気がするんですよ。ミニチュア700円って書いてある。楽天市場だと700円って書いてありますね。楽天は基本安いからな。まあ送料含めないでってことでしょ。送料含めると結局高くなっちゃうんで。まあ楽天で700円ってことはまあ、普通の店だったら800円、900円したんじゃないかな。だと思います。サントリーのブレンデッドウイスキーの最高峰と書いてありますね。ミニチュアボトル。書いてあった。定価で700円って書いてある。なんだ、700円か。定価でね、ミニチュアボトルが700円。で、ベビーボトル 180ml が2600円。2600円です。180ml で。で、レギュラーの 700ml が1万円です。高っ。それじゃあ、開けていきましょう。これはやばいですよ。1万円クラスのウイスキー。初めて飲みます。まあ、乾杯。うわっ。これスコッチだ、これ。ほとんどスコッチだ、これ。スコッチ、特有のなんか、だけど甘いな、甘いスコッチみたいな感じだ。うわぁ。ああ、確かに、うまい、甘い、スコッチみたいな感じ。結構甘いですね。
結構喉にピキーっとくる感じはするんですけど、うん。うん。響きは、30年のやつもあるし、21年もあるね。ちなみに響き30年が、10万円らしいです。10万円。で、21年が、2万円。うん。で、12年が5000円。はぁ。でも、ミニチュアボトルで、だったら多分最高峰じゃないですか、これ。多分。これはうまい。確かにうまいけど、今まで飲んできた中で、一番年数が経ったやつですね。俺が今まで飲んだ中で17年は、今まで12年のものしか飲んだことなかった。12年までだね。かあ。これは、甘い、プラス、スコッチの、なんか、スパイシーな味わい。これは、でもあんまり俺スコッチは、まあでも、ちょっと水割りで。水で割ってみましょう。水で割ると甘くなりますね。やっぱり。余計、なんか、あれが雑味が消えて甘さだけが残る。ただどうしてもこのスコッチみたいな味がちょっと、って感じがしますね。もう完全にジャパニーズじゃなくてスコッチになってる。だから大体サントリーは全体的にスコッチ系列だから、なんか、なんかちょっと、あれなんだよな。ハイボールとかにすればすげえ、広がり、香りが、とかね、広がって、まあ甘さもあるし、甘い。サントリーロイヤルもね、これ、水で割ったらすっげえ甘くなったんですけど、これもすっげえ甘くなりますね。水で割ると。でもこれ1万か。1万円の味とは思えないね。逆に。これ多分3000円とか4000円ぐらいじゃん。スコッチの4000円ぐらいのやつじゃない。
マッカランと同レベルじゃないか。マッカランより高いとは思えない。どうしても思えないね。うん。どうしてもマッカランに比べてみると、絶対的に、まあ、うまいんだけどね、確かに。まあ、このレベルになってくると、もう、あんまり値段が上がってもよくわからなくなってきた。ね、1000円と4000円のウイスキーの違いは分かっても、4000円と1万円のウイスキーの違いが分からなくなってきたって。もはや。結局、そういうことなんですよね。まあ何でもそうかもしれないけど、嗜好品、値段が高くなってくれば来るほど、うまさの、その伸びの割合が、どうしても、緩やかになってしまうというのは、仕方ないんじゃないかな。うん。うん。まあねえ。俺これ買うんだったら、これ買うんだったらあれだな。竹鶴の方行くな。竹鶴十何年とか、21年ぐらいか。竹鶴21年ぐらい。竹鶴だと21年ぐらいで1万ぐらいちゃうか。21年とか。竹鶴安いからね。竹鶴は。うん。21年で8000円ぐらいですね。竹鶴21年。竹鶴もね、12年。まあ、ねえ、あれですけど。絶対そっちの方がいいかな。俺はな。うん。まあ、竹鶴。12年亡くなっちゃいましたからね。でもこれが1万円とは思えない。結局なんか値段がさ、こう、ウイスキーってさ、X の2乗のようにこう、ブワーってこう一気に上がっていくじゃん。一気にっていうか。最初緩やかに上がって、後からこう、ブワーッと上がる感じなんだけど、うまさとしては、逆の放物線を描くんだよね。うまさとしては。値段が、ちょっとでも上がると、すげえ上がるんさ。うまさ。で、後から伸びが緩やかになっていく感じ。だと思うんだよ。ウイスキーに関しては。うん。なんで、1万円、これが1万円かって。竹鶴12年で、あの味で、ね、2000円で買えて、それの5倍の、ね、値段で買って、この味か、というような、どうしてもこの、そういう感覚として見てしまうのが、
すごい口に入れた瞬間にブワーッと広がるんだけどね。香りがね、甘さと香りがね。ブワーッと広がるんだけど、1万円かこれって。せいぜい5000円ぐらいちゃうって。うん。コスパは非常に悪そうだな、これな。うん。別に、うん。まあ、俺はこれ1万円で買わないな、という感じですね。値段として、まあ。4000円の味だな。マッカランと同じ。ザ・マッカランと同じ。4000円の味だな。これ買うんだったらマッカラン買うか。まあ、マッカラン買うんだったらボンボンは買うんだけど。味としてはちょっと、まあ、味というか価格としてはちょっとおかしい。まあでも、山崎を飲んだ時のあのね、驚きから比べればまあ、うん。山崎よかははるかにうまいな、確かなんで。山崎は山崎で、あれ、フルボトルあれ2000円、あれぐらいするんだよね。あれはないだろうって。まあ、響きに関してもこれ1万円のやつ4000円っていうぐらいですから、まあ、ぶっちゃけた話、ひどい話なんですけど、うん、ちょっとおかしいなーって感じはしますね。基本的に山崎も、響きも、白州も、うん、ちょっとおかしな価格設定にはなってる。と、言わざるを得ない。とは思いますね、僕は。ちょっとこれはおかしいね。うん。うん、真っ赤な、味が近いというか、のはマッカランかな？今の飲んだ中だと。でもロイヤルにも近いね、やっぱりね。サントリー、同じサントリーだけあって。ロイヤルに近い味で、ですね。ただロイヤルよかはかなり飲みやすくなってますけど。まあ、こんなもんか。ああ、こんなもんですかね。所詮サントリーというところでしょうか。やっぱサントリーは、あの、あれですからね。広告の分の、広告料金分がちょっとこう、お高く、ね、なっちゃったみたいな感じはあるんだと思います。値段的に見ても、これが1万円のウイスキーの味かと。いうレベルなんで、これは買う価値はないでしょう。まあ、ミニチュアボトルぐらいだったら、まあ、ね、700円ぐらいで買えますから、まあ、いいんじゃない？っていう、これを1万円で買うっていうのは、ちょっといささか、いろんな意味でちょっと問題が、俺だったら普通にスコッチのやつで1万円のやつ買うな。スコッチのあの、マッカランの24年ぐらい。違う。マッカラン20年ぐらいのやつを買った方が、なんか幸せになれる気がする。絶対。うん。これはね、コクというより香りの方ですね。別にコクは普通ぐらいです。で結構甘みと香りが強いウイスキーかなと思います。
まあ、響きうまいよ、確かに。うまいんだけど、どうしてもおすすめするという値段ですらない、値段ではないので、ね、ちょっとおかしな値段設定になってます、これは。4000円の味だね。3553です。ご視聴ありがとうございました。